ゆのあちゃんに会いたい。前においで。ご飯食べていい？時間ずらせばよかったんちゃう？まーちゃんね、かわいいっすよ、もうほんまに。マジで。たまらんです。世界で一番かわいいのあちゃん。ほんまか？うん。確かに。早く見つぎたい。それ見つぎたい、なんなんそれ。可愛い子みたいに見つぎたいよく出てきちゃう。こんばんは。こっちか。今日手持ちなの？そう、充電なくて。今日何してたの？え？今日何してたの？今日はね、あれだね、映画見たの。何の？ね、東京リベンジャーズ。そうじゃん。今行きたい。行きたい？行ってくれる人募集します。みんな行ってあげてね。マジで行きたい。あのね、本当にね、最高だったわ。神でした。いとこと友達と一緒に。これは、ヒーが昨日作ったスープ。あ、何食べてんの？って来たから。昨日作ったの何食べてんの？スープ。自炊しよう。たまにね、気が向いたら。実写版はどうなの？めっちゃ良かったですよ。なんか綺麗も。面白かった？面白かった。なんかいいところで終わるし。続きがあんの？続きはありそうな感じやけど。あ、あるっていうのは言ってないんだ。の、わからん。それは知らんけど。他人レモンソーダは見てないです。でもあの、あれ、あれよ。そう。こんばんは。先週ね、体調不良でちょっと、あと日程が合わないのとで。できてなかったんですけど、ずっと来てよかった。どうした？どうした？あ、見てくれたの？友達が見てくれてる。なんの配信？誰？ケイシと来たの。ああ、どっちもいいの？ドラケンのところまで、まあ、ちょっとそれは見てきて、なんかもしネタバレって言われたらなんか怖いから。誰推しなの？ん？誰推しなの？ドラケンです。かぶった。マイキー。あ、マイキーのいいの。やったらめっちゃかっこいいと思う、映画。なんかさ、なんかのトレンドでさ、なんか黒髪マイキーみたいなの流れてきてて、画像かな。あ、めっちゃ黒髪。めちゃめちゃかっこよかった。でも黒髪の時は、ほんまに吉沢亮さんって感じ。あ、そうなんだ。そのまんまって感じ。マイキーがいいな。あのね、ちょっとさ、でもさ、 TikTok でもちょいちょい流れてくるんだけどさ、ひよってるやついるかーにちょっとなんか笑ってしまった。なんでいるかーになってんの？そう、いるだよね、あれ。うん、いるって。ミス？それミスじゃないの。ちょっと多分変えてるんかな、なんか分からへんけど、それにちょっとなんか、あ、いるか、ってなる。ひよってるやついる？てか動きがかっこよすぎた。素晴らしかった。今見に行こう、映画。ナナも喧嘩したい。
は？ああ、なあ、来たの、いつ撮ってんな。影響されるとこミスってるだろ。超影響されるから。うん。チュッ、チュダメ。めくっておけーって。できない。おい、どこで笑っとんねん。どこで笑ってんねん。いやいや、勝手にちょっとやめて。しけささんどいて。弱そうってやめて。喧嘩売ってる？勝手に曲かけていい？うん、どうぞ。何そのなんか感じ。いや、何や？喧嘩かってくるやん。あ、喧嘩か、喧嘩か。おー、命ある限りは恋せよとめ。なんでそれ違うでしょ、曲。東京リベンジャーズの曲じゃないでしょ。名前を呼ぼうよ。名前を。ひいさん、ひいさん、ネットフリックスで、映画じゃない、アニメ見てるんだけど、うん、みんなそうか。うん、なんか、イントロとかあれ飛ばせるじゃん、うん、全部飛ばしてるから曲わかんない。マジ？胸ぐらをつかまれて。そこでさ、あれやスキップみたいなでしょ。ちょっと待って、飛んだらさ、最後さ、で終わりよ。そこしか知らんの。マジであるあるやな。ならフルで見たんだけどさ、胸ぐらで終わってる話だよ。そうなのよ。だからね。曲知らんのよな。あれ、でも最後の曲マジでいいで。今そうだね。絶対好きやと思って弾いちゃう。え、クライベイビー？いや、息をしてか、なんか、今のやつじゃない、一個前のやつ。え、クライベイビーは違うの？ヒゲダンの。それはオープニング。ムラムラを？うん、オープニングでエンディングがあります。よいしょ。いたたたたたた。今すぐにでて、ででて、みたいな。あれはすぐ入れた。わかんねえよ。わかんねえのか。わかんねえ。ピヨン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 ピュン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 。違った。かわいいドレスです。ドレスに見えてんだ。最近これにハマってんの。聞こえてる？ケイシーが知ってそう。ケイシーが知ってるっぽい。知ってる？ピザ？誰の曲？あと、ギラギラみたいな。にわか、あ、そう。いや、やっぱあれやわ。じゃあ、またぞ。かわいい子がちょっとね、いつものもっと発散してる武器じゃなくて。ちょっと、何？仲間に入れて。ね、入ってきて。何その、いつもあるやん。ムカつくな。ムカつくな、じゃねえよ。イクミちゃんの時なら入れんねえけど、入らなかった。入れんねえか。それでねえ。うどりだし、うどりだし、孤独は前が気分、孤独は先、マイン、俺。いいじゃない人。曲知らんさ。インスタもう一枚投稿しようかなと思ったけどやめといた。すごい投稿してたじゃん。ちょっと動かしてなさすぎんねん、まず、まだインスタ。うちも人のこと言えなしすぎて。マジ減るから。え、いいね、ありがとう。もう、なんであくびれるん。かわいいね。自分でやったの？でも、巻き取れて、なんか、落ち武者みたいやった。失笑。何でだ？
笑いよ。実はひじいちゃんもう眠いんじゃないだった。ひじ？眠くない。眠そう？いや別に。今日はそんな、なんか前の時かな、めっちゃ眠そうな時あったよな。S？ 多分お互いあったけど。先々週ってこと？先週先々週？なんで結構前の日やばかったよな。あの一週間ね。友達は最近高めのハーフアップって、うん、なんか高めのハーフアップなんかインスタの人がやっててやばかった。侍みたいで可愛い。やったー。かしちゃんがね、うるさいな。あんたこそかけたんだよ。アドもびっくりだよ。アドもびっくり。何何で言おうとしたか忘れた。なんだっけ。かしちゃんだね。あがちゃん、かしちゃんがいろいろさ、なんか仕事の関係でさ、なみちゃんの画像とか見ることあるじゃん。あるのね。へえー、何のやつ。怖っ。あ、普通になんかなんか送ってくれたやつとか。あ、動画とかってこと。うんうんうん。インドとか見るんだけど、うん、なみちゃん可愛くなったねって言ってた。そうだろ。あ、ほんとほんと、なんかすごい可愛くなってね、女の子になってねってすごい毎回言う。え、だって出会ってる時がナナだってもう単発じゃないわ。単発。もうハゲ。なあ、あれやったもんな。確かに。髪伸びたっていうのがでかいかもな。服も変わったし。それでかいと思う。確かに。それはそう。ダボダボが好きやったけどな、ほんとに。うん。こしょこしょ、何、悪口ですか。こしょこしょ話、うん、悪口かなと思って。今日の服真っ白でーす。何、ひまわり枯れた。しようしよう、帰ってきたらびっくりする。あんなに枯れるんや、ひまわりって。水分全部飛んどった。ドライフラワーやった。もぎさんと緊張せず普通に会話できるようになりましたが、できるわけないやん。緊張するわ。できるようになれよ。なれへんやろ。なるって。いやだってひじで言う誰やろな。おらんか別に。今誰とでも話せるね。鬱陶しい。嘘つけ。いや、かわいすぎる、マジで。なんか、もうき、なんかもう、綺麗なお姉さんって感じ、マジで。確かに。うん。なんか、あーってな。でも、喋ったら、パッパラパーだよ。ナナより。ナナより。うん。嘘だろ。まあまあ、それ、パッパラパーだぞ。まあそこもね、ギャップでいいんですけどね。ぽくないからさ。でも奈々と乃木が喋ってるんだ、イメージつく。うん、つかない。なんか心配で間に入りたくなる。二人にさせたい、逆に密室に。やばそう。なんかドッキリやりたい。ん、タメ口でさ、なんかさ、かすみはさとか急に言い始めて。え、やろうよそれ。やろ、絶対おもろいな。え、それやろ、決まり。絶対でもって話して言うじゃん。いや言わないよ、だって大丈夫。ここのみんなは、あの、平和のみんなさ、大丈夫。絶対だよ。内緒にしてて。やろ、それやろ。え、ガチでな。うん。え、だってしかも会う機会あるよな、多分。ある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 。書いておいて、忘れる。うん。あ、ひじが教育。うん。今ね、YouTube 編集してるんだ。いいじゃん。いいじゃんじゃねえよ。あんたのチャンネルだわ。なら さ、ちょっと一時期さ、あの、なんていうの、あの、レディの前の日でさ、やみすぎてさ、うん、動画全部消そうとした。本当に、なーちゃんはさ、衝動で動くのやめてくれない？そのなんか。ごめち。本当で。新しいの撮ろうとしてんねんけど、今。うん。今日撮ろうと思ったら、ちょっと。今さ、今日さ、新しいの撮ろうかなと思ったけど、2個動画編集してないなって。な。しかも置いとったらさ、モチベなくなるから。でか、やばい、マジで。動画、それ。
うるせえ、ちょっと取ったからってなんでそんな珍しいぞ逆に。なんだっけ、どっかにさ、もう何悪すぎて言うの、タメ口ドッキリしてブチ切られる、客ドッキリされてるし、ひどいなそれ、やめてくれよ。泣くぜ泣くぜって怒るわけなくない？いや怒らんと思う。怒ったらだいぶやばいでしょ。気に短気すぎる。マジで。怒られて泣くし。見てなんか。なんだっけ。タメ口ドッキリか。見て。あげー。ななみの口癖ダサいっていう話って丸聞こえやけど。あげー。いや。2007年。リアル。二人は結婚しないのかな、唐突すぎて笑った。まあ予定はないよね。でるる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 おー、一人で喋っとんど。何をしようよ、パチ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 。仕事か。仕事であれ、逆に。何しとったら笑うでも。おい、図星か、おい。おい。何しとった言ってみ。何言ってみ、何しとった今、パチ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 。何しょ。正直に言ってみ。正直に、うん、怒らんから、はい。じゃあ、聞いてください。聞かれ、聞かれ。ちょ、めっちゃ言い訳始めようとしてたけど。違う違う。もう言って。何 LINE してたの？違う。聞いてください。最初にメモに、タメ口ドッキリって書きました。うん。そしたら LINE が来て、LINE に少し返しました。もうパソコン閉じろ。ちょっとかける。気をつけるって言いながらパソコン見てるやつは気をつけないから。違う、曲かける。あー、かけてかけて、はい、なんかこういう曲しかかかんないんだけど、なんでパラパラパラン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 。もう見て、脱ぎたての靴下汚っ。何でそうなんよ。そういうの言うからさ、みんなも汚いと思うんで。逆にわーっていう方がおかしいだろ、多分。いや、頑張ったね、ななみちゃんみたいになるかもしれない。鬼ポジでね、ポチリブになっちゃった。涙こぼれ落ちないように、あ、願う願う、何度でもずっと。世界の中。マジ映したいこの絵。YouTube 更新されたらまた教室のプロジェクターにつなげてクラスのみんなでヤマリンチャンネル見ますだって。やば、神か。うれしい。どうしよう。クソもんねえやこいつら。なぜだよ。ちょっとやんちゃ系が言い出した。最悪。怖いな。まあでもあるある。あるある。まああるよな。一人はおると思う。うん。でこのブスで。これ誰？見てみてよ、真ん中水ボスあるぜ。は誰の話？笑うと肘だけないよ。面白いそれ。ありがとう。あとこの間中にあともう一回ぐらい言ってそれ。いや出たら笑わへんやん絶対。この水出る。教えてくれよ。え、なんか見てもええで、そんななんか申し訳ないなってた。いや、ちょちょちょ、あの、暇、暇。YouTube 見せた。ええの？どこに、え、あ、そうなんだ。配信見てんの？配信見てくれてるわ。え、恥ずかしい。ミサちゃんも見てくれてた。恥ずかしい、恥ずかしい。あ、いつもや、いつもや。
え？そうや。もう今日なかなか頑張った。そう意味ないね。逆にやめた方がいいよな多分。そっちの方がいいよな。なら思うわ。もう癖やわ。怖いわ。お、嬉しい。1000人ぐらいの人が見てくれてるの。おいしい。いいね。スジルス、スジルス、スジルス。マジで太った。最悪、終わった。なんかあったよな、こんな。トリオリア。トリオリア。走る、走る、走る。じゃあなんか、ちょっと待って、あかん、ごめん、ごめん、みんな覚えてる。何やったっけな、なんかの曲やんな。あ、ミュージック、ごめん、ごめん。それはある。なんか表ネタ逆になんかないかな。みんなカラオケでやったって盛り上げるとき一人バカおると思う。ちーちゃん何、ごめん、なんか、あ、なちーちゃん、んもしかして最近宇多田ヒカルさんの曲聞く？ぼちぼち。なんでな、聞くでよくない？あ、みんな欲しいだろうな、マジクジさん、マジあれ、これ坂本ちゃんだな、ほんとに骨盤問題か、あー、おいちらー、おいちらー、ななみ、山ちゃんはどんな女の子なの？こんな女の子ですよ、気持ち悪い、気持ち悪ってた。やっぱり悪口。ほんまに。ちょっとさ、半年ぐらい会わへんくなってさ、口悪くなってない？気持ち悪い。なってないし。あ、反抗期。なってないし。あ、反抗期。なあちゃん、なあちゃんって。赤ん坊がこんなやつ。赤ん坊じゃねえよ。口悪い。ふるふるだいるごめん。すがマジック、すがマジック、すがマジック。お前何でも笑ってくる。ちいちゃんとったら、もしかしたらおもろいんかなって思っちゃうから。何でも笑うから。あああれやりたい。だって地元のコーラの目線すごいで、ね。絶対に笑ってはいけない。絶対笑ってはいけないな。ああ、もう勝負やで、今から。もう全員や。全員やるな。オッケー、ここの、見てる方もやで。この1125人の方も全員で、今から笑っちゃダメです。いきます。よい。ドン。え？ルールわかる？うん、見たかった、それ以外やったやつもんな。オッケーオッケーオッケー、と、なんだよあの真ん中に水ぼうそうある女。もうつまんない、なんだ同じやつやんの。めちゃめちゃ笑ったやつにつまんないって言われたくないんですけど、こっちそらめちゃめちゃしけたんやけど、しんどいんやけど、泣くぜ。泣くぜ。やった。あ、笑った。はい、笑った。みんなもどう？笑った？
メイクを直すな、メイクを直すな。違う、してないの。してないの。質素すぎるかなって思う。全然ちょうどいいよ、奈良の質素さ。このメイクして奈良のこの質素さとスピンフィーチャー。奈良ちゃんと同じところにほくろ出そうかな。え、奈良ちゃんと同じところにほくろ出そうかな。いっぱいかかる、いっぱいかかる。うるせえ、うるせえ。びっくりしたわ、今。めちゃめちゃ悪口言いようやん。ほくろが多いって言いたいんか。なほんまに、ほんまに足してみて一回。ここ。見える？見えない。見える？うん、見える。ここ。見える？うん、見える。ここ。ここちょっとセクシーボクロじゃね？うん。見える。ここ、2個。え、全然印象ちゃうな、目の上のほくろで。ちょっと大人っぽくない？ひーちゃん。ここ、ここ、ここ。これから描こうかな。ここ。どこ？ここ？ここ？うん、ちょっとちっちゃく。で、最後にここに穴開けて。違うか。見えなくない？え、でも目の上のほくろがマジで印象変わる。なんか、ちょっとアイラインかそう。いいんちゃん、逆に。これからここにほくろお揃いにしようよ、ヤマリンで。超地味や。いいじゃん。エクソマージ、エクソマージ、エクソマージ、あなたのナスを。休憩終わるから行くね。配信ありがとう。こちらこそ見てくれてありがとう。行ってらっしゃい。頑張ってね。頑張ってねー、頑張ってねー、頑張ってねー。あれなんだっけ、言っていいか。皆さん元気ですか？すごい広告、おの音すごいんやけど、何？ランネランバンダンバリッダンスね。え、かけてよ、ケーシー。大きい音でかけてよ。スターダスタリーステステッテリッ。スターダスタリーステステッテリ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 ッ。すごい。見て、こうやって見たらそこからめっちゃある。やば。こましになった？うん、かわいい。みんな元気ですか？最近どうですか？いかがお過ごし、うん、みんなにもね、楽しみなお知らせがあるんだけど、うん、すなちゃんにもまだ話してないんだけどさ、うん、ひーたちのお話なんだけど、え、待って、ひーたちのお話なのになぜ知らないの？やばくね？怖いんだけど。何？楽しみなお知らせがあるからみんな楽しみにしてて。え、なんだ？なんだ？なんだ？なーちゃんにも後で話すね。うん。それでなーちゃんがダメって言ったらやばくない？うん。まあ、絶対ダメではないと思う。言わせね。うん、やば。まずすご。言わせね。結婚彼氏できたとかだって。どういうこと？しかもあなたたちからの報告で2人とも急に。確かに同時に。
やばい。明日、お給料日。お給料日お給料日やからテンション上がってます。いいね。お疲れ。ティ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 ペイフペイフペイフティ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 ペイフペイフ。やば、懐かしい、エモい。やんでる時聞いてたな、昔。そんな前？これ。前じゃない？ヒタチまだ現役の時？現役かギリ卒業後、卒業後別にでも。やむことはない。やむよ、やんでなくね。恋してよってね。分かってこんな喧嘩ちゃうと。わあ！めっちゃ普通にメイクするっていう。これな、メイク配信か思ったわ。うん。言ってよ。未配信です。あ、そうなんです。そうなっちゃった。終わり。あ、そう、また情報解禁じゃない、そのキンキンじゃない。この間ね、最近、うん、レミゼの舞台を見に行ってきたの。うんうん、レミゼ知ってる？うん、見たことある？ない。じゃあダメだ。なんで？エイジ、レミゼ見たことないと思ってたんだけど、実際は見たことあったんだけど。あ、でも待って、音楽の授業で見たかも、高校の時。あ、レミゼ見に行ってきてた。本当に全く知らないと思ってたけど、実際舞台見たら、うん、あ、なんかこのシーン見たことあんなみたいなのがあったんだけど。どうだった？楽しかった？え、めっちゃ良かった。号泣、大号泣。え？やばくない？すごいな。でも今の舞台って生田さんが出てるのよ。誰？生田絵梨花さん、乃木坂の。あ、はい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 。あ、でもひじは生田さんの回じゃなかったんだけど。あ、ダブルキャストみたいな。あ、そう、4人ぐらいいる。このキャストで。なんだけどさ、めっちゃ感動、大号泣。マジか。な。舞台でもあれや、生田里奈さん。え、誰って言った今。生田絵梨花。あれ生田。あれ生田。あれ生歌はやばいですか？そう、もうなんかね、帝国劇場だったんだけど。ほうほう。超ね、アンサンブルも良くて、なんか最後の、うん、なんだっけ、あれカーテンコールじゃなくて、ありがとうございましたみたいな。あ、はいはいはい、なんかあれだ、うん、がもうすごすぎて、すごい、なんかそう、迫力、なんかもう拍手の音とかがすごくて、でそれでも感動して泣いちゃった。生駒里奈さんって来てんで。生駒里奈さんじゃないって、生田絵梨花さんだってば。あ、やばいやばいやばい。だって生田絵梨花さんだよね。生田絵梨奈？絵梨花だよね。生田絵梨？帝国劇場、そうなんですよ。帝国劇場すごかった。生田絵梨、絵梨奈、絵梨花さん。ドゥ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 。民衆の歌かけていい？ん？レミゼの歌かけていい？やば、影響されがちや。わかるけど。生田絵梨花さん。そしてくしゃみでそう。ごめんなさい。ごめんなさい。絵梨花さん。カオスだね。
のか分かんないけど。え、水映画見たことある？多分奈々も映画やと思う。見た。舞台がすごかった。見てた。エイジも本当に東京リベンジャーズ見に来た。行きよ。音マジでビビる。あのなんかねちょいちょいやってんけど、耳押さえたもん。あ、大きくてってこと？久々に映画館行った。ひぃ、なーちゃんと行ったぶりぐらい行ってないよと。なんか千尋じゃねそれ。え、その後もなんか行ったくね？ん？チーズか鬼滅かどっちか。あー、そうだわ。どっちか覚えてない。大死んだ。チーズやばかったな。なんで？泣いちゃうっけ？うん、泣いてる。鬼滅やばかったな。鬼滅は本当にやばかった。ひじがやばかった。え、だめだ。最近すぐ体じゃん。何可愛い感じにしてんの？いや、絶対これ、このイルカを撮ったら、すごい顔の角度があるから、イルカが必要。何やねん。ふに落ちん感じ。なんでやねん。なら、マジで三浦春馬さんもさ、あの舞台見に行きたかったな。近畿別？うん。バーレスク見たことある？バーレスク？あれ見たことない。あ、じゃあ、今これかかってるやつ。映画なんだけど。あ、映画の話。あの、天智部さんのやつじゃないの。話変わったなと思ったら。でも楽しいやろな、舞台見るの。舞台見るとさ、うん、なんか影響されやすいですからさ、すぐ舞台したいとか思っちゃう。絶対無理だけど。あれ、多分最後見に行ったちーちゃんの舞台やったわ。うそ。え、そうじゃない？懐かしい。来てくれたよね。行ったな。懐かしい。なんか差し入れくれた記憶ある。なんかってやめろ。なんかのうちの一人かよ。くそ。違う、何、チーズケーキかなんかくれたよね。そうなんよ。危ない、危ない。配信中にそんなこと。絶対テレビ電話やったらもうしてたやろ。てかもう言ってたと思う。いや、言ってたと思う。言葉にしてた。ん？もう言葉にしてたと思う。いや、そうやって、本当に印象操作。めちゃめちゃ性格悪いじゃん、ひじ。いや。え？なんでなんで？めちゃめちゃなんか性格悪くなっちゃうじゃん。いや、そんな。悪いかもしれないけど。そんなことないよ。ドゥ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 ね、舞台や、もう音量が。店長、もう受け取りましたか？ウェブデザイン1年目の教科書をプレゼントしています。これは私たちが開催して待って、今日朝から動いてたんですよ、なーちゃん。朝6時に起きた。そんな感じしてるわ。
わかる。うん。明日の朝ごはん何食べる？唐突な質問。決めてないけど、朝は食べない食べないね、食べない。でも最近結構食べるかも、朝も。そう、パンかご飯って言うとすぎる、みんなそうか今日さ、うん、昨日の夜、うん、なんかひじこういうパンになんかマーガリンみたいな入ったやつあるじゃん、うん、はいはいはい、なんかめっちゃ好きなの。え、あのパンの真ん中にマーガリン入ってるやつ、それめっちゃ好きじゃない。いや、めっちゃ好きなの本当に。無性に食べたくなる時があって。マジで？で、昨日の夜それだったのね、うん、だから夜ご飯にそれを食べたの、買って、うんうん、で食べて、うん、でそのパンをこの部屋に置いてたのね、うん今日の朝早く起きなきゃいけなくて、うん、なんかめっちゃ笑ってる僕で、うん、多分独自で笑ってる。あ、でめっちゃ食べたくて、あ、めっちゃでも朝起きなきゃいけないけど目が全然覚めなくて、うん、なんか食べたら起きるんじゃないかって思って本当に行儀悪いんだけど、うん、目つぶりながらパン行ってって食べた。やば、ベッドでは食うな目つぶりながらこうやって。いやでもあるよな、食べちゃった、行儀悪い。え、本当にあのパン大好きじゃん。なんか何事も中身が少ない方が好きなんよ、うん、なんかあんこもそうやし。少ないじゃんあれ。いや多いな、なんかもうぐちゃって出てくる。しかもバターとかってなら得意じゃないね。うっそ、大好き。もうあれ太る塊だよマジで。やばい、グルテンにさバターマガリン入っちゃってるからもうなんかその食パンとかでもさ、まあマーガリン一応塗るけどめっちゃ薄く塗るから、なんか一緒に塗られたならもう無理やね。人の量で塗られたら結構しんどい。うえっと、うん、大好き。レーズンパンもちょっと苦手やな。レーズンも大好き。マジで？レーズンだけ食べるもん。無理無理。いや食べれんことないね、全部。なら好き嫌いあっても別に嫌いでも食べれんねんけど、好き好んでは食べんな、買って。ヒーモ、あ、ヒーモじゃない、何がヒジモか分かんない、ま、ちょっと同意するとかやめない？あれ確かにとか、うん、本当に最近本当にやめたいのがイエスマンだからさ、うん、本当にね最近本当にやめたい。やめるよ、何でもいいよいいよって言っちゃうの。本当に本当にやめたいの。なぜかって言ったら本当に疲れるからなんか意外とイエスマンじゃないなと思う本当に大変だから、もう早くイエスマンやめたい。どうしたらやめられるのこれって。自分を大切にし、うーん、してるはずなんだけど。別にだって行きたくなくてもいいよって言っちゃうタイプだもんな。なんかしていい、これでいい、これでいいって言ったら、あ、いいよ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 、諦めやもうそう、あ、いいよ、もう失礼しなさい、いいよ、はい、いいよいいよ、それでいいよやばなんか黒人のこれ思い出した。え、黒人のさ、これ思い出した。あ、それやん、なんか本当に本当にそればっか、まあ、いいよいいよ、それそこ置いといて、いいよいいよ、あ、これね、オッケーオッケーオッケー、言っちゃうの本当に。一番負担かかってなんかあれやな、忙しくなるタイプや。本当に人生相談させて疲れる。本当になんか海外に飛びて。たまに思うでなるもん。海外留学したい。留学なの。なんかさ、ショールームってなんかインスタライブと違って普通に本当にマジで素で喋っちゃわない？いや、そう、喋っちゃう、喋ってるっていうか、ね、これがいいのか悪いのかなんか分かんないけど、それは皆さんの、あの、なん、そう、ただでさえもショールームはなんか素で喋っちゃうのに、なーちゃんがいると焼け室の普段の会話みたいになっちゃうから。間違いない。しかもショールーム長いしな。なんかどうする安心感あんのよな。そう。なんか
すいません、なんかすいません、すいませんそんてないよ、ね、なんてこれ、こう取れちゃった、ロンマイすぎるな、それ嫌やな、せっかくね、え、ネイル変わったてか、え、嘘じゃん、もう1ヶ月も経つんだけど変えて、え、なのは知っとる、なんかあのインスタ見て思った、え、知ってるよ、これ変わったの、でもこれ取れちゃったからさ、明日行こうかなって、可愛、うん、くない、可愛 い、あ、見たわ、可愛 い、ねえ、最悪のとこどこ行っちゃったんだろう、やだな、スープの中に入ってたんじゃん、スープの中に入ってたんじゃん、ちょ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 、スープは昨日作ったのよこれアロンアルファでくっつけてるの、こっち、え、自分でそう、これ取れちゃってアロンアルファでくっつけた、やばいって、そっときよ、もう、マジ、みんな最近悩みある、なんか悩み聞きがち、うん、なんか悩み聞きがち、うん、なんで、前髪伸ばしてんの？うん、伸ばしてない。美容院に行けてない。うん、なんかまたそれくしてつけようかなって思ってんだけど、どない？その髪の長さ良かったけどな。なんか逆に切りたいんやな、もう。なんだっけ、誰かが言ってた、ファンの人がなんか何ちゃんが髪を伸ばすか、バッサリ切るか悩んでるみたいな。なんかほんま切りたいね。ほんまは切りたいけど、もう絶対もったいないし、まだやりたい髪型もや、なんてつけたい。なんていうの、そのさ、アクセサリー、ヘアアクセサリーみたいなのあるやん、結構買ってもたからさ、もったいないなと思って、だから伸ばしたいなって思うんやけど、我慢できへんくなってきた、ルイジも伸びたよね、髪伸びた伸びた、でも暑い、本当に夏な、髪のないと、切ろうかな、マジで早い、非常に自分が伸ばしたいから、うん、あんまりなんか乗り気じゃないけど、伸ばしたいね、服装的にも今髪伸びた方が絶対いいし、黒の可愛いシュシュ買ったからさ、それも使いたいし、使えてないし、大して動いてない、異常じゃない、汗かきすぎて、ん、あ、ん、正常か、正常じゃない汗かき、わかるで、なのも結構汗かきなんで、でも最近代謝めっちゃいいの、マジで想像つかでしょ、めっちゃ汗かく、大丈夫そういいことじゃん、でも逆に大丈夫そう、正常じゃないの、あ、でも汗かくってことはいいからな、自分にとってはいいことやから別に悪いことじゃない、まあ、周りから心配、もうハンカチをポケットに常に入れといて拭きまくるしかない、初見です、みゆありがとう、山田です、髪伸びるスピードより抜けるスピードが速くて悩んでる、つらい、つらいぞ、大丈夫、抜けたって大丈夫、もう抜けたらさ、もうあれやねん、取ってしまえばいい、拭いても拭いても止まらへん、そうだね、なんかタオ、なんかヘアバン、なんか巻いてみたら、こういうもう汗が自動的に染み込んじゃいます、何言ってるかわかんないんですけど、分かんない、分かる、吹いても吹いても止まらへんの、もうどうしようもないもんな、そういうのって、病院って引退してしまったことかな、おー、引退されたんですね、ちいちゃん何してる、ちいちゃんの好きな曲、冷たいくらいがちょうどいい。
引退お疲れ様。あとはゆっくり自分の道に進んでくださいね。結構乾燥してきたね。テレビ電話見てる気分やばいな、ほんま。確かになんかカード引いちゃうの。ちょっとシャキッとしよう一回。軽い女に見られて浮いたら飛んでいきそうな軽い男に言われた。何もしないから少し休もうか。夏のせい夏のせい夏のせい。こんばんは、山田ななみです。22歳です。手紙だ。飽きてるやん。え、飽きてるやん。飽きてる、うん、なんで起きてない。どういうこと。今自己紹介しちゃったよ。なんで。いや、なんかちょっと静かなのを埋めたくて。静かじゃないじゃん、十分歌ってるんですけど。あ、聞かせてください。もういい。うわ、やば。今日なっちゃんの電話ぶっちした。電話、うん、どうしたっけ。もう本当に最悪。どうだ、ね、ぶっちするよ。やばい、怒ってる時の顔してる。切るよ配信、バイバイ。何を言うと今配信終了しますかの OK 押したらもう終われる。え、なんで、なんでぶちしたの逆に。もういい。怒らしちゃったじゃん。どうしよう。やばい。ひーちゃん怒りやすいのよ。なんで怒りやすいとかやの。あ、ごめんなさい。また怒っちゃった。仲良くしてる。任せて。じいちゃん、じいちゃん、じいちゃん、ちょっとごほうがないんですか。じいちゃん、じじりね、画面外から消えるな。ん、じじり、ごめんね。なんだかごめんね、なんか怒られたみたいでごめんね。じじり、画面外から消えるな。ね、悪いから見えないね。何を見てるんだよ。曲だよ。曲？曲を見る。そうか。ちーちゃん、ちーちゃん、ごめんね。うん、いいよ。あ、やばい。何落ちてない。てか、10時2分か。1時間経った？1時間、そろそろ経つね、もう。早っ。今日何もしてないね。今日もか。うん。そうだね。じゃあ、そろそろ、こんなテレビ電話みたいないつもの配信でしたけど、ランキングを読んで、終わり。今日は喧嘩して終わりました。あ、やばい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 、謝ったやん。いいよってなったじゃん。さ、こうやって自分で謝る。やばい、腑に落ちてない。ジジ、何？何ってなんで怒ってんの？ガチだよね、ガチ。そう、こんな感じのみたいに感じても。そう、大体でも違う。違うじゃん。うん？そしたらこんな感じだったら毎回ヒジの方がこうやって言ってるみたいになるじゃん。まあ、いいか、それでもいいよ。破天荒だな。もうやだ。どう
して嫌なの。ごめんね。曲を変えよ。いいよ、ランキングも。うん。それではランキングを読みたいと思います。本日の13位、金平ゆうたくん、ありがとうございます。12位、やっちん YK アットリランチさん、ありがとうございます。ありがとうございます。11位、なかみ、ありがとうございます。11位、まいちゃん、ありがとうございます。10位、ジュラント。BPM1883。ありがとうございます。9位、ジャムニド。ジャンズ。シンガポールミューティーチームメイト。ありがとうございます。9位は、秋田エイターズ大館のゼオさん。ありがとうございます。8位、中堅。マカオのリュウさん。ありがとうございます。ありがとうございます。7位、プッチーニ、ありがとうございます。フォークアット、香港、ヒジリン、ショウシさん、ありがとうございます。6位、クッキー、ありがとうございます。M5 さん、ありがとうございます。5位、ヨシコちゃん、ありがとうございます。香港のケーキアット、ナナレンジャーと、ナトリドマさん、ありがとうございます。4位、アイジちゃん、ありがとうございます。ヨッちゃん、はい、ファイヤーゼロさんさん、ありがとうございます。ありがとう。2位、ヒデ君、ありがとうございます。ケンケンアットミズさん、ありがとうございます。本日の1位、ナッチ、ありがとうございます。1位はトコトコ太郎さんです。ありがとうございます。ありがとうございました。ドラッキーだけ読みますね。せい、ラッキー、ゆきな、ラッキー、ポニョ、ラッキー、たくみ、ラッキー、のんちゃん、ラッキー、ゆらら、ラッキー、ぐるぐる、ラッキー、とんすけ、ラッキー、やき、ラッキー、なっち、ラッキー、りんまる、ラッキー。ということで、本日はこの辺にしたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとう。本日も楽しかったというか、もう、私たちの会話を聞いていただいてましたけども、またゆっくり来週も配信しますので、ご覧ください。じゃあ、ありがとうございます。おやすみなさい。バイバーイ。バイバーイ。